かよです。こんにちは。今日は異国でも和食を食べようキャンペーンというのをねやっていてこれ私が考えたキャンペーンですので、そんな実際どこでもやってないですからね。今日伝えたかったメッセージがあるんですよ。でそれが、私たち日本人はやはり和食を食べましょうということなんですよ。なぜ私がこのように思ったのかというと、2020年11月17日に私は乳がんの宣告を受けて、で治療も終わり、こうやって元気にできてます。私がなぜ乳がんになったのかっていうのを自分で振り返ってみたんですよ。で様々な意見があると思うんです、乳がんの原因としては。でも一つすごく納得したのが、やっぱり食べ物なんですよ。で特にこのエピソードは異国に住んでいる方、またはねアジア食や日本食が手に入りにくいところに住んでいる方にぜひね聞いていただきたいんですね。もちろん日本に住んでいる方で洋食にね傾いている方にもぜひ聞いていただきたいです。でこの食べ物っていうのが率直に言うと牛のお乳から取れた乳製品です。で私が渡米したのは2011年末なんです。でこの乳製品の摂取量が渡米からですね徐々に緩やかに増えていきます。もう乳がん発覚前の数年前はもうすごい量の乳製品を食べてました私たちの体、私たち日本人の腸、あなたにもちょっと考えていただきたいんですけど、あなたの先祖の方だったり、あなたのご両親だったり、おじいちゃんおばあちゃん、またはおじさんやおばさんとかですね、親戚の方、一緒に育ってきた方っていうのはだいたい同じものを食べてるんですよ。であなたが何を食べて育ってきたかっていうのはとても大事なんですね。その食べ物であなたが作られているわけですよ。でも今はいろんな食材があふれています。特に今はいろんな食材がもうすぐ手に入りますよね。でもあなたが食べるものっていうのは選べるんですよ。そこで伝えたいのは、やはり私たち日本人っていうのは和食を食べるべきなんです。でもこの和食っていうのは日本から離れて海外に住んでいる方っていうのはね、ちょっと手に入るのが難しくなってくるわけですよ。日本に住んでいる海外の方で、あなたが普段行っている食料品屋さんで売られているものですね、そこには何が売っているでしょうか。次お買い物行った時に見てほしいんですよ。ここアメリカでは乳製品ですね。もちろん野菜とか果物もすごい綺麗なんですよ。安くて新鮮だし。でもそれ以上に乳製品の種類だったり、乳製品を含んだ食べ物、ピザだったりね、いろいろありますよね、ファーストフードも。そういったものが溢れてるんですよ。でこのチーズとかね、バターとか牛乳もうね大きいんですよね。種類が豊富でとっても美味しいんですよ。どうしてもね食べ過ぎちゃうんですね。で今回は私が乳がん前に食べていた食べ物、これをイラスト付きでご紹介します。で今は私も食べるものを和食に戻して、私たち先祖が代々食べてきたものを中心に食べるようにしています。また和食が手に入りにくいっていう方も、ご飯はどこでも売っていると思うんですよ。ご飯だったり、もう今アメリカの地方の、ローカルのお店でも醤油や豆腐はほとんど必ずと言っていいほど売っています。日本食のその食材全てが手に入らなくても、
基本のご飯だったり醤油、豆腐、アジア系の食料品屋さんにはお味噌も売ってます。これをベースにした食べ物をあなたには食べていただきたいんですよ。で、今日は私が以前食べていた乳製品たっぷりの食べ物と様変わりした、乳がん発覚後の私の和食、どういったものを食べているのかっていうのをあなたにご紹介していきます。私たち日本人が一旦海外へ出ると、その地域ですねで食べられているものを食べるようになってきます。あなたが住んでいるその土地の人々、この方たちは小さい時からその食べ物を食べてきているので、その元々の消化能力があるんですね。でも私たちこの日本人やアジア人、私たち日本人の腸に合っている食べ物っていうのは、自分できちっと選んで調節していかないと、ローカルで売っている食べ物ね、たくさん乳製品が売られています。特にアメリカやヨーロッパ、売られている乳製品だったり、お肉の食べ過ぎも良くないんです。そういったものばっかり食べ過ぎてしまうんですよね。もうそこでやっぱり売られてるから。で、ファーストフードとかもお野菜も少ないし、またチーズもたっぷりなんですよ。私たちは日本から飛び出してそのような環境に身を置いてるんですよ。でも食べるもの、自分の口に入れるものっていうのは自分で選択できます。だから自分の移住先の土地で売られている食べ物ばっかり食べるんじゃなくって、何度もお伝えしている乳製品ですよ。これの食べ過ぎには本当に注意してください。さまざまな意見があると思いますが、私はこの乳がんと乳製品の関係っていうのはすごい根深いものだとつくづく感じています。で、乳がんの治療を終えましたけど、やはりきつかったです。だからこの特に海外で生活しているあなた、または洋食に傾いているあなた、毎日和食を食べろって言っているのではなくって、偏りすぎないようにしましょうっていうことを伝えたいんです。自分で食べるものを選択して、あなたの体はあなたしか守れないんですよ。で、私が経験したことであなたに伝えられることがあります。で、今回は乳製品の摂取量に気をつけてくださいということです。私のチャンネルではこういったように、私がその乳がんになる前っていうのは、乳製品の摂取量が多かったり、イライラしやすい性格、自分との向き合い方が分からず、周りや自分に対してもすごく厳しかったんです。でもこの乳がんっていう経験を与えられたことで、食事やストレスマネジメント、そしてセルフケアの大切さを実感しています。自分がこの経験をしたからこそ納得できたんです。だから私のチャンネルでは包括的なセルフケアっていうのをお伝えしていきます。いつも自分や周りの人に厳しかったり、イライラしやすくて睡眠が浅い方、簡単な食事のアイデアとかも出していきたいと思っています。さまざまなセルフケアの情報をシェアしていきますので、今後ともよろしくお願いいたします。髪も伸びてきたでしょ。ここがちょっとペタってなんかかぶってるみたいになってますけど私のそのスマイルマイルの合言葉を言います。最後に、あなたの笑顔のマイルをまずは貯めてから周りの人にお裾分けしてあげましょう。心と体を笑顔に貯めて使ってスマイルマイル。
今日もあなたのスマイルがたまりますように。それではまた次回に。チャオ。